メノラーの炎が私を戦いに駆り立てる。貴公が誰かは知らぬが、メノラーを持つ以上戦いは避けられぬ道だ。誰にも邪魔はさせぬ。私の結界内で雌雄を決しようではないか。戦士にこそふさわしい。そしてそれは首都喝采の中あまたの命を絶ってきた最強の剣士、すなわち私マタドールにこそふさわしい。貴公はメノラを手にする者としては失礼ながら力不足と見受けられる。私のような者に渡すのが相応だが、言ったところで聞き入れはしまい。故に貴公の体に問う。私と貴公どちらがメノラーを辞するにふさわしい強者かを、この剣とカポを手にかけ、今宵もまた勝利を誓わん。さあ血の劇場よ、最高の戦いの幕開けだ。いざついてこい。我が魂に触れることはできまいがな。
なかやるな。だが飛行に真実の瞬間を見ることはできん。それを見るのはこの私だ。